こんにちは、ちえいです。今回はお相手さんからあなたに隠していることがあれば伝えたいなって思います。選択肢は A、B、C になります。A さんと B さん同じカードが出たので、もしね、時間あったらここ2つ見ていただいてもいいし、全部見てから自分にしっくりくるものを受け取ってもいいかなって思います。それではお好きなカードをお選びください。はい、それでは A さんですね。選択肢のカードこちらに置いておきます。まずはお相手さんの現状からちょっと見ていきたいと思います。はい、お相手さんの現状が今ね、苦しいとこから抜け出したっていうんですけど、ちょっとね、辛い時期が長かったのかな。そこの辛い時期を抜けて、今ね、自分を解放して過ごしやすくなっているようですね。幸せを受け入れる準備ができたっていうのかな。自分の乗り越えなきゃいけない壁とか弊害をやっと手放せる、乗り越えたっていうんですね。ちょっともうちょっとね、カード見ていきたいと思います。はい。まず、お相手さんにとって愛っていうのは、守ることらしいんですね。自分が力をつけて、好きな人とか大切な人のことを守る。それがお相手さんにとって愛であると認識しているみたいです。で、お相手さんにとっては、やっぱり人とのつながり、とか、やってあげたい欲がすごくある方みたいで、自分が持っている、例えばお金とか財産とかを好きな人のために使いたいって、そういう気持ちがとてもある方のようですね。お付き合いしてても、友達でも、すごく人間のこの関係性を重視するっていうカードが出てます。で、行動派。もうね、思い立ったら行動、動いていくことが大切にしているみたいですね。うん。で、お相手さんとあなたの関係をちょっと見たいと思うんですけど、お互いに、エネルギーを交換し合う関係っていうのかな。何か見えないパワーが行ったり来たりする。例えばどちらかが悲しんでいたら、お相手さんが違う方がそこを補うとか、何か補い合うっていうのかな。そういうご関係性みたいですね。お二人の関係は。うーん。で、お相手さんはね、あなたに望む、こうしてほしいとかっていう望みがあればと思ったんですけど、うーん。あなたには安らぎを与えてくれる存在として期待しているっていうのかな。落ち着く。あなたといることで、リセットされるっていうのかな。もやもやした気持ちとかが、また新しい、もう一回始めてみようって、スタートできるような気持ちにさせてくれることであるのと同時に、こう、外ではね、鎧をつけて戦っているかもしれないけれども、あなたのところでは、その鎧を剥いで休む場所でありたいと、そういうことを望んでいるみたいですね。だから、見てくださってる A さんには、安らぎを与えてくれる、そんな場所でいてほしいっていうお相手さんの気持ちがあるみたいです。すごくね、外で頑張る方だと思うんですね。お相手さんが大切にしていることでも、これが出たので、人を守るとか、正義感がすごく強い方だと思うんです。だからこそ、うちの、なんて言うんだろう、身内っていうか、内なる人には心が、開ける人には安らぎであってほしいっていうのを求めているみたいですね。うん。
これもそうですよね。お相手さん。あなたとは、こう、癒し合える存在っていうのかな。何かパワーがね、こう、すごく与え合える存在っていう感じが伝わってくるんですけど、うーん、うーん、お相手さんのね、気持ちで今出したんですけど、こっちが。やっぱりね、ちょっとね、過去ね、忙しかったみたいですね。その忙しい中で、やっぱりちょっとこう自分が傷つくことがあったみたいです。でも今、そこを抜けたっていうんですね、お相手さんが。精神的にも、こう、落ち着いてきたし、流れがね、落ち着いたっていうんです。だからこそ、これからね、なんかね、動こうとしている。あなたに対して行こうとしているっていうのかなとか、なんか新たな知恵っていう感じがするんですね。お相手さんが何か動きそうな感じが出てます。気持ちの変化でこれ、過去、現在、未来で見たんですけど、何かお相手さん動こうとしているっていうのが出てますね。なんだろう。もうちょっと具体的に聞いてみますね。何かやろうとしていることがあるのかな。なんかあなたとの関係で動こうとしているっていう感じがするんですけど。ああ、はい。へえ。なんか一緒になろうっていう気持ちがね、出てるんじゃないかな、お相手さんが。あなたとの宝の島を掴むために動こうとしている。仕事とかで何かが一旦落ち着いたのかな。だから二人の関係性に対して舵を切ろうとしているっていう感じが出てますね。うーん。もしね、A さんが、なんて言うんだろう。何かを待ってるような感じがするんですけど、もしね、A さんがお相手さんが動くのを待っているのであれば、お相手さんこれから動きそうですね。うん。そこは希望を持っていいかなって思います。はい。何かね、参考になるメッセージあれば受け取っていただきたいなって思います。今回もご視聴いただいてありがとうございます。A さん、またね。はい、それでは続いてこちら B さんですね。カードを置いておきます。まずはお相手さんの現状から、見ていきたいと思います。はい、まずね、お相手さんの現状、先に見ますね。うーん。なんかね、つながりを感じるっていうんですね。はい。あなたに対して一直線。もし今会えていない方であれば、なんか大多数がそうなのかなっていう感じするんですけど、会えていないんだけれども思い合っている。うちら、私たち、ちゃんと気持ち通じ合っているよねっていう確信、すごく強い思いがあるみたいです。やっぱね、日々の生活も忙しいけれども、ちゃんと頑張っているお相手さんもいますね。で、今ね、しっかりね、地盤ができたみたいですね。お仕事から何か立場的なことがね、地盤ができているようですね。そんなお相手さんの現状ですね。ちょっとね、お相手さんにとっての愛とは、うーん、はい。なんかね、パワーを得てね、動く。もうね、好きな人に一直線になる人みたいです。例えばこう、もう大げさに言っちゃうともう毎日でも会いたいとか、もう思い立ったがすぐ行動っていう方、愛しているなら一緒にいるのが当然だよねっていう感じかな。うーん。すごくね、隣にいたいっていう思いが伝わってくるんですけど、なかなか会えない方が多いのかな。うん。あー、うーん。なんかすごくね、美男美女カップルっていうのかな。A さんもね、男性女性関わらずね、なんかね、
綺麗にしている方なんじゃないかな。お相手さんもそうみたいですね。すごく自然を大切にする方なんじゃないかな。動物にも優しいし、お花とかも好きな方いるかな。自然がね、とてもね、好きな方っていうカードが出てますね。それをね、大切にする方。自分の飼っている動物、なんか猫ちゃんっていう感じもするけど、ちょっと小さめな動物、ワンちゃんでも。すごくね、生き物を大切にできるお相手さんなんじゃないかな。うん。素敵ですね。で、B さんとお二人の関係、お相手さんとの関係性。なんかね、すごくね、二人のつながりは深いって言うんですね。長い。これから先、長い。うん。やっぱね、つながっている感覚がするんじゃないかな。これから二人で何か切っても切れないようなご縁があるとか、一緒に進んでいく感じをお相手さんが感じているみたいです。で、あなたに望むこと、ちょっとこっちも出しようかな。お相手さんの過去、現在、未来。はい。最初にこちら、お相手さんがあなたに望むこと。なんかね、やっぱりね、日々の生活していると、なんて言うんだろう、邪念っていうのかな、悲しいとか、すごくね、たまにね、お相手さんを信じられない時があると思うんです。この恋続けていてもいいのかなとか、つながっている感覚がしないとか、そういうね、余計な心配っていうのかな、そういうのがあるのであれば、それをね、水に流して手放してほしいっていうんですね。何かね、お相手さんはあなたに対してすごく似ているものを感じているんじゃないかなっていう感じがしています。B さんを見て自分を知るっていうのをすごくお相手さんは感じ取っているようで、B さんに望むこととしては、あまりね、殻に閉じこもらず、余計なね、力を抜いてリラックスして、本当の自分を解放してほしいっていうことと、もし毎日のように会っていても、今距離があって会えなくても、二人がつながっている感覚、気持ちっていうのを信じてほしいっていうんですね。このメッセージがすごく強く伝えたがっているお相手さんっていうのが私からは感じますね。なんか伝えてほしいっていう感じ。B さん自身の、なんて言うんだろうな、ありのまま、ナチュラルなまま、本来のあなたを解放してほしい。本来あなたってすごく無邪気な方な感じがするんです。人を信じれるとか、人を照らしてあげれるヒーラーさんとか、太陽のように温かい方、そこがね、もし発揮できていなければ、そこをもうちょっとね、解放してあげてほしい。日々ね、ストレスとかたくさんあるかと思いますが、お相手さんからの望むこととしても、B さん自身を解放してほしい。そして、自分と B さんがつながっているっていうことは確実だからそこを信じてほしいっていうこと。ちょっとね、熱く伝えてしまいました、私が。なんかね、すごく強くここ感じたので、はい。でお相手さんの気持ちの変化、過去、現在、未来で見たんですけど、何かね、お相手さんすごく精神性が高い方なんじゃないかなっていう感じがします。例えば、年下のお相手さんであっても、何か大人びているとか、周りからもよく言われるんじゃないかな。お相手さんとしては、感覚的に感じ取れる方っていう感じがするんですね。何が必要で何が不必要で感覚で感じるのが上手な方。で、今まで感覚で乗り切ってきたっていうところが、今はね、自分の頭で考えようとしているっていうんです。で、
もうね、すでにしている。自分で感覚だけに頼らずに、ちゃんと頭で、心で考えて、頭っていうか心ですね。頭と心とちゃんと通じて、こう、取捨選択、自分で選択していくんだっていう気持ちがすごく今芽生えているところ。でね、未来で、ここね、すごくね、動きが出てくる。うん。感情面がね、すごく発達しているお相手さんっていうのが出ていて、でね、何かね、動こうとしている。選択肢 A さんもお相手さんがね、動こうと、新しい地へ行くカードが出たんですけど、B さんのお相手さんもね、動こうとしていますね。もしね、お時間あったら A の選択肢見ていただいてもいいかなって思うんですけど、しかもね、そのね、動こうとしているのが、いい選択だって言うんです。なんだろうな。ちょっとここだけ聞きますね。うん。ほらもう、嘘。ちょっと待って。ちょっと待って。見てください。いやー、ソウルメイトのカードが出ました。しかもジャンピングで今出ました。やっぱりここのご縁、お二人のご縁ってすごくね、深いつながりでつながっているみたいです。で、動きが出てくるで、これだったんで、今、お相手さんが近くにいる方であれば、さらに関係性が深くなる。で、もしね、会えていない方であれば、ここがね、くっつくっていうのが出てます。だから今もし、つながっている感覚が感じ取れない方もちょっと安心してほしい。ちょっとね、このカードよく見ていただければなって思うんですけど、もうね、お相手さんからもうラブレターですよね。あなたはソウルメイト、もう魂のつながりが深いんだよっていう。だからね、お相手さん、動こうとしているから、いつかね、あなたに会いに行くとか、もっとご関係性、確実に深くなります。だからね、それは今回伝えたいかな。それが伝えたくて多分、出てきてくれたんじゃないかなって思います。じゃあ、B さん、ちょっとね、心から私も応援しているので、たくさんエネルギー送りますので、どっかね、希望だけは捨てないで、希望を熱く燃やして持っていただければなって思います。それでは今回 B さん以上になります。またよかったら遊びに来てください。バイバイ。はい、それでは C さんですね。カードこちらに置いておきます。まず最初にお相手さんの現状から、これも、よいしょ、見ていきたいと思います。今ね、パッと入ってきたのが、動きたくても今動けない現状にいるみたいで、なんだろうな、なんかね、縛り付けられているところで、そこでね、いろいろね、考えてるみたいなんです。過去のことっていうのかな。過去にあったことをいろいろ振り返っているお相手さんっていうのが感じられます。動きたくても動けないっていうのかな。それかちょっとね、今はね、向き合うべきものがあって、動けない状況にいるっていう感じも伝わってきています。なんだろうね。ちょっとね、ここお相手さんの気持ちの変化も見るので、最初にね、ちょっと他のことを聞いていきたいと思います。すごいいいカード出てきてくれました。お相手さんにとっての愛は何ですかっていう質問でこのカード出したんですけど、すごく幸せそうですね。イエス。ちょっとね、続けてまずカード出しますね。よいしょ。で、お相手さんがね、大切にしていること。うーん。なんかお相手さんすごく不思議な方っていう感じがするんですけど、すごくね、情熱的なお相手さんっていうのもいる、いるみたいなんですけど、その一方ですごくね、
頭脳明細、頭がいい、いろいろね、考えて切れる方、頭が切れる方、頭がいい方なんじゃないかなっていう感じもします。かと思えばね、なんかね、時々ね、そっぽ向いたりするっていうのかな。なんかどこかと交信しているような感じ。なんて言ったらいいんだろう。なんかね、すごくね、対極的って言ったらいいのかな。すごく不思議な方。でも、根本は無邪気っていうのかな。ただね、自分が存在しているだけっていうのかな。あんまりね、ずる賢さとか、こ意地くそ悪いってそういうわけじゃないんですよ。ただ単に、その時その時でやりたいことをやっているだけ。それがお相手さん。ただそこがちょっと掴み取れないと、相手にするのはちょっと大変なのかなっていう感じがしますね。ちょっと掴みづらい方っていうのが第一印象。なんだけど、目に見えない力とかそういうこともね、存在を認めてて、そこもね、大切にしてるみたいです。うん。ちょっと不思議な魅力のあるお相手さんが感じしますね。はい、すいません。ちょっと今カメラで止めちゃったけど続けますね。なんかね、見えないパワーとか見えない力もあるっていうのは分かってて、その存在も認めているっていうお相手さん。すごくね、不思議な方なんじゃないかなっていう感じがします。で、お相手さんと C さんのご関係性で見たんですけど、うーん、二人で新しいことをするとか、何かね、二人が一緒になるっていう時は、何かが変わる時みたいですね。うーん。本来であれば、二人が一緒に会って、前進一歩ずつしていく関係性が理想なんですけど、そのね、一歩ずつ前進していくためには、お相手さんもやらなきゃいけない課題があって、で、そこがお互いにっていうんです。で、その二人が一緒になった時が、新しいところに行くっていうのかな、世界に行くっていうのかな、な時のようですね。うまく伝わったかな。ごめんなさい。ちょっと言語化が難しい。何せちょっとお相手さんがすごくね、不思議な方っていう感じがします。で、C さんに望むこと、お相手さんが C さんに望むこととしては、うーん、うん、うん、うん。もっとね、表現していいって言うんですね。C さんが表現したいこと、言いたいことはもっと自由にやっていいって言うんです。で、お相手さんもすごくね、能天気っていうかな、マイペースすごく自分のペースがある方みたいで、で、C さんにもそのね、自分のね、ペース、自分のスペース、自分のこの船がありますよね。舵取りっていうのかなはやってほしいって言うんです。うーん。なんかね、二人でね、大海原の、なんか船をね、それぞれ漕いでる感じ。で、最終的に、どこかでね、二人がね、会うんですよ。で、合体して大きな船に二人が乗って、で、また新しい旅、違う海に行くっていう感じ。で、今はもしかしたら離れているかもしれない。でもそれは二人それぞれの船を漕いでいるからなんですね。お相手さんもお相手さんのやることあるし、C さんも C さんのやることがある。でもね、いつか二人が一緒になった時に、また二人で別の世界に行くみたいです。伝わったかな。うん。で、お相手さんの気持ちの変化。過去、現在、未来。はい。で、出しました。まずね、C さんとして、もしお相手さんがつかめないとか、ちょっとね、何考えてんだろう、この人っていうのであれば、お相手さんすごく成長する。それは、現実世界、この世界でもちゃんと地に足ついて、物質的にも豊かに恵まれる。そういうお相手さんになるみたいです。だからいつまでも
もしお相手さん男の子だったら、年下の坊ちゃんみたいな感じではない。ちゃんと成長します。うん。で、やっぱり今までね、いろんな経験をしてくるのを自分で選んできた人みたいなんですね、お相手さんが。うん。で、今ね、やっと、なんて言うんだろうな。幸せっていうものが何なのかがつかみ始めてきている。平和とか、心穏やかになる落ち着く場所っていうのが、やっと分かり始めてきているみたいですね。うん。よいしょ。ちょっとごめんなさいね、カメラ。はい。なので、今までの不安だった、どうしていいかわかんなかったお相手さんから、ちゃんとね、今成長しているので、そこは安心してほしい、C さんに。で、ちゃんとこのエンペローも出てるし、うん、男性女性問わず、ちゃんとお相手さん成長します。で、本来であればすごく無邪気で陽気な方なんですね。で、そこと、ちゃんと地に足ついて、この三次元の現実世界の成長とここが融合したらすごく素敵なお相手さんになるはずなんですね。うん。だその成長を待ってほしいっていうのかな。うん。そういうメッセージが伝わってきますね。ちょっとね、最後に言いたいことあったらお相手さんからメッセージもらいたいと思います。不思議な魅力を持ったお相手さんなんじゃないかなって思ってます。お、飛び出してきました。やっぱりね、今はね、信じてほしいっていうのかな。うん。こうね、ちゃんとね、口に出して、はっきりものを伝える人ではないかもしれないけれども、ちゃんと気持ちはあるし、私は成長できるんだっていうことを伝えてくれっていうんですね。ちゃんと成長するからって。うん。ねえ、お相手さんすごく成長しているんじゃないかな。過去からも、今もね、動けないなりの状況にいながらも頑張ってもがいているっていうのかな。考えているんじゃないかなっていう感じがします。はい。何かね、参考になるメッセージあったら受け取っていただきたいなって思います。それでは C さんありがとうございました。また遊びに来てください。